シャアは自分を凌駕し始めたアムロに脅威を感じていた。ホワイトベースでは小さな戦士たちが残留を許可され、そして新たな仲間としてスレッガー・ローが加わった。よう、俺のネグラどこ？そしてこの日、参謀たちはジオン軍がホワイトベースの実力を高く評価していると判定。第13独立部隊の任務を彼ら一隻に任せることを決定した。我々のホワイトベース一貫でおとり専門になれとおっしゃるのですか？ホワイトベースは新たな戦局の進展に伴って宇宙へ発進していった。それを彼らの旧敵シャア・アズナブルが追う。そして空で、ミノフスキー粒子戦闘濃度散布終了、総意艦隊戦用意。どうか。はっ、木馬の推定コースが出ました。このままですと月へ向かいます。月だと？キシリア様のグラナダへ向かうのか？まさかな。は、引っかかったんだよ。木馬はおとりだ。ならば転身してそれを。本気か？我々が背中を見せれば木馬が攻撃してくる。この機会に先制攻撃を仕掛けるしかない。特案、目黒発進いいな。は、続いてリックドム隊発進用意。ザンジバル追撃。このビグロのスピードを避けられるか？うん、ミサイルで弾幕を張るっていうのはこういう風にやるのよ。パイロットは平気なのか？モビルアーマー撃破、砲撃戦に入ります。総員、艦隊砲撃戦用意。ホワイトベース180度回答。よし、第一戦闘配置急げ。リックドム隊発進。リックドム隊接近。ホワイトベース確保座、敵モビルスーツの迎撃に当たれ。木馬のやつ、なかなか手慣れてきた。艦長が変わったのか？しかし、まさかとは思わない。民間人があのまま軍に入って木馬に乗り込むなんて。アルテイシア、アルテイシアはあの時地球連邦軍の制服を着ていた。争い事を人一倍嫌っていたはずのアルテイシア再び宇宙戦艦に乗り込むなどありえんな。攻撃戦に用意。回避運動を行いつつである。よく狙え。木馬の射程距離とどちらが長いか神のみぞ知るというところか。アルテイシア、乗っていないだろうな。ザンジバルをキャッチしました。最大望遠です。あと15秒です。各位用意。まあ見ていろ。3、2、1。よし、来ました。こちらも。待て、まだ撃たせるな。引きつけて撃つ。よし、よく我慢した。で、
よし、木馬にぶつかるつもりで突っ込め。はっ。しかし、うろうろ逃げるより当たらんものだ。私が保証する。はっ。ザンジバル、避けません。突っ込んできます。なんだと？未来、開示だ。シャア、こんな戦い方をする奴はシャア以外にいないはずだ。シャアが来たんだ。木馬はおじけづいている。攻撃手はよく狙ってな。見た、外は。こいつ直撃だと。うわはおじけづいている。攻撃手はよく狙ってな。左か、それともこっち。あ、直撃か。どうだい、俺の乗っている艦に特攻なんかかけるからよ。Thank you.